スエドーにはスエドーの目的。同時に私新世界の創造、全ての世界からか、あいつがしてきたこと。そんなの、彼の目的がどうあれ、私たちの目的。よろしい。ひどい。世界がこん、スエドはどこ。進みましょう。これはユーラシルが、もはや目の前にある。はあ、突破するのみ。俺も手伝うぜ。うわ、すっごい強そう。俺をだ、さすが腐ってのレジェンド。この短期間に筋金入り。ぶっちゃけ、ああてか、やれやれ、き、来るぞ。さあ、片付けようぜ。うん、続けていこう。君がいてくれてよかった。一丁上がりって。あ、み、な、何、どこかへ移動。スエドに。よし、あれが入り口？イーダーが侵食。あの奥に。だが。あれって。ユーゴが呼んでる。うん。兄さんに。さあ、と。今度こそ。みんな揃って。
れ、なんということだ。その予定通り、イグ送り返したイーター、さしものイグドラシルの演算、トロイアの木馬みたいだな。いや、実態はグリム。自信を持て、必ず勝てる。続けていこう。君がいてくれてよかった。負けられない。皆さん、頑張って。皆さん、頑張って。君がいてくれてよかった。you
なんかない。頑張ったね。どうだ？いけそうか？この状態ではさ、だが相当数のイーターによって戦闘能力は。てか向こうはやる気みてえだぜ。そんじゃ、やっ、兄さんを傷、負けられない。兄は私たちのた、え、おい、こっちだよ。会いたかった。来てくれ、嬉しい。違う、みんなを探した。やっと、もう一人ぼっちは。違う、そうじゃ。その声を。みんな大嫌い。みんな、みんな。僕の声を。誰か、誰か、助けて、助
いけない！ユーゴか。お兄ちゃん。アラタ。よう、ユーゴ。お兄ちゃん、よ。このままじゃ、世界という世界。どういうことだ。僕は、確かにイーターに取り込まれ、その一部の機能として。活動。そうだ、彼らに、情報を蓄え、すべての個体が、その統合意識のネットは仲間たちのイーターを端末がせいぜいかなり制限はイーターに取り込まれな、おいユーゴくんが侵食速度はされどどんな小さな世界そんなあたユーゴくんいやこれは君しかし、新世界。スウェド、何をせ、今度は、私がユーゴ君に代わり、の、いえ、私ならば彼らの意識その、そして、イグドラシルの万能神がご、それらを、ずいぶんスエドーを引きずり出せませんか。ああ、なるほど。さ、やめておいた方がいい。もともと不安定だったあなたの反電脳体は先ほどのそんな次は接触しただそれもケッチこれだから大人は信用だよね君がそんなのっていうか5人でかそうですね失敗とかどうよユーゴこの女子力のああなんだろうわかるわさすが親友これでようやく世界を再構築できる歪んだものや醜いもの悲しいものを消し去ることができるでどうするあれスエドーが望む新しき世界それも選択しうる未来の一つだ彼は全ての世界を救うのだろう彼ならばその力と共存しデジタルワールドを超える全き世界を作り上げるだろう。多くの改変、彼の言う進化を私の役目としては、そうだが、君たちはどうだ？スエドを止め、狂言者の作り。ああそうそう
だそうだ。君は？ジャッジはなされた。人間の子らよ、己が意志に従え。絶対に諦めない。弱っているな。僕一人の力ではお前を止めることはできなかった。だが今なら仲間たちがいる。今ならお前を止められる。今だ、みんな。君たちの活躍に終止符を打ってあげましょう。
ですけど。とりあえず、根本的な、それじゃ、だな。行け、サイバースルース。君だけの真実をつかめ。な、あいつ。嘘。そんな。あの子の決断がもたらす結果を見と。おやおや、私まで助け出しに来た。私の忠告を無視して、まさに骨折り損ですね。新田くんや優子さん、優吾くんとは。無駄ですよ、私は見つからない。それにヨシンバは見つかったとし、全ての世界から悲しみが消えないというのなら戻りたくありません。なぜ君たちが不幸のはびこる世界を。君だってそうです。おかしいですよ。ま、私を助け、私の問いに納得のいく回答をいただけますか。それは君の縁。恐ろしいですね。私、イグドラシルの縁。いや、そうですか。ピンときました。神は、まさに君たちは、なる、このようにして、無駄、揺らぎ、理解した。いや、待ってください。おや、いけませんね。君にここで消えても。君は、私の真、名付けて、この理論を、存在が、いや、私たち、そもそも、いわば、その子、いわゆる、それが、後の天、このイグドラシルに、彼の、正確には、ともあれ、彼らを、君たちの、ですが、私のケース、なので、では。無事でよかった。で、スエドは？いない。な。イグドラシルが機能を取り戻し、おいおい、外に出、うん、よし。懐か、イーターのネットは、あれ
ああ、イグドラシルの人間世界。それってエデン治るとは君たち人間。よくわかんないけど。何？その球体がイーターの。え？そうやって目的はオーブやセントエルモのプラズマ。人口では到底せ。ストップストップ。おっと、すまない。え？いや、わかデジタルはチッ。イグドラシルは8年前より。え？ひょっとして私たちかもし。けど、なんとかなるよ。うん、だよね。っていうか、さて、開かれた扉、さらば、世界はある。それが、我々の友である、願わくば。これで、事件は解決。うん、アグモン、ガブモン、みんなのおかげで私たち強くなれたよ。ありがとう。さようなら。またいつか絶対に会えるよ。じゃあね、みんな。みんな、俺たちの世界。そうな。お兄ちゃん大丈夫だよ。そう、安心しな。お手柔ら。やりきれたな、俺たち。帰りましょう、私たちの世界へ。うん、帰ろう、みんな一緒に。あれから一週間が経ちました。東京はまるで何事もなかったかのように、今日も人、人、人で溢れ返っています。と言いますか、本当に何もなかったのかもしれません。私たちだけの記憶、それはみんなにとってないものと同じなんだと思います。自称ひよたの新太くんが言うには、分岐していた時間軸が合流したのだそうです。
いろいろ説明してくれましたが、半分寝ながら聞いていたので、ぶっちゃけよくわかってません。でも、要するに、私たちの過ごした8年間がまるっと変わってしまった。そのほとんどがなかったことになってしまったのです。この東京は私たちにとって新しい東京です。例えば上城悟、ゆうこっちのお父さん、なんと普通に言います。これには本当にびっくりしました。上城エンタープライズの社長としてバリバリエデンとか運営しちゃってます。ゆうこっちはまだ戸惑っていますが、そのうちお父さんに甘えまくればいいと思います。数年分手加減なしで思いっきり。ついでに岸辺理恵もいたりします。社長秘書だそうです。さらに社長と熱愛中だそうです。近い将来ゆうこっちのお母さんになるかもしれません。頑張れゆうこっち。例えばエデン症候群、新しい東京では8年前に恐ろしいテロ事件が起きて、その事件に巻き込まれた被害者が昏睡状態で眠り続けていたことになっています。みんな1週間前一斉に意識を回復したそうです。ちなみに優吾くんもそのうちの一人ということで目覚めました。今リハビリに励んでいます。私もお手伝いしてます。回復した理由とか当然みんな知りません。今のところ神様の奇跡説と宇宙人の干渉説が有力だそうです。例えばデジモン、あの子たちに関しては何とも言えません。いると言えばいるし、いないと言えばいないみたいな。デジモンキャプチャーはもう存在しないんだけど、デジバイスで超流行ってるアプリにデジタルモンスターってのがあって、育成ゲーなんだけどこれが結構ハマっちゃう感じで、そのアプリにアグモンとかガブモンが登場しちゃってるから、驚きというか桃の木というかなんというか。これってどういうこと？わけわかんないんですけど、みたいな感じで、もうお手上げです。いわゆる頭パーンです。でも君ならわかるかもしれません。そう、私たちの記憶と変わらない現実もあります。新しい東京にはスウェドー明美はいません。あの人は生まれていないことになっているようです。なんだか少し胸がキュッとしますが、これでよかったんだと自称ひよたの新田くんは言っています。京子さんもいません。探したけどいません。でもクレミ探偵事務所はありました。京子さんがいた痕跡もありました。京子さんはいるのでしょうか。私たちには見つけられないだけ。きっとそうなんだと思います。京子さんを見つけられるのは名探偵の君だけ。きっと絶対そうなんです。だからだからお願い。おい、しけてか。わかってるね。心配すんな、医者の話じゃ体は。うん、ほらどっか。あれはいい。それにそっと言います。うはい。まそっか、自称ひ。あノキアス。おい、どエッデン探しに。何にもノキアス。幽霊やってたらさ、エデン中さ、あれ。そんじゃ
はあ？ち、しゃあねえ。付き合ってやるか。けどな、はっきり言っとく。俺が電脳探偵でお前が助手だかんな。これだけは譲れねえって、おい、聞けよ。ようやくお目覚めのようだな。君を見つけてからずっと話しかけていたんだが、一向に反応がなくてね。さすがに諦めようかと思う。私の声が。この状況に関して説明。君の反電脳体は無理なコネクトジャンプを敢行したけ、君が君であるためのデータを無酸させ。どんな気分だ。言わずもがなか。君の運命は、私も、数世紀ぶり、ずいぶん無茶を、だが、ありがとう。この言葉を君に伝えておきたくてね。ふん？君はこれから、先に伝えた通り、君のデータは無酸して、その状態、もしくは、そうだな。で、私の仕事はこれから忙しくなる。だが、その正体は今、イグドラシルです。それをどうにか、どうだい？ふっ、君の困った様子が見たくなってし、だからこそ仲間を救いたい。私もそんな気持ち、見たまえ。いいかい、私が影響を、君の仲間と、君はほとんど、証拠は君自身のデータ、友情、愛情、それらをする、前代、私からもわずか一つだけ、ここでは、さあ君の未来を。
逃がしたか。おっと、ごめんなさい。怪しいものじゃないわ。私はクレミ京子、探偵なの。病み上がりでね、なかなか勘が戻らなくて。風変わりな飲み方をするのね。いえ、味覚は人それぞれだし、意外と美味しいのかもしれない。機会があったら試してみるわ。邪魔したわね。それじゃ私はこれで。いきなりでぶしつけだけど、どこかで会ったことはない？すごく大切な何かを忘れてる気がするんだけど。実は今助手を探していてね、よかったらうちで働いてみない？